徳島市小町から投入し、JR 徳島線、佐古駅東方で新町川に交流する。鴨名小学校の隅に水源がある。さらに上流は暗渠となり、袋用水から流れてきている。左岸に、鴨名地区、鴨地区を、右岸に、鴨名地区、佐古地区を望み、下流では、左岸の鴨地区と右岸の佐古地区を開けている。川の名は、 下流砂岩の田宮に由来する。八塚家政が徳島半政初期によもぎ安定を建設するまでは悪意川の下流であったとされ、現在も流水の一部は悪意川下流右岸の袋井溶水より流れている。近世、合流点近くの砂岩には炎症像があった。元、市宮城近くにあったが、寒影期に全焼し、この地に再建された。 1875年民間に払い下げられ、1934年廃止。この地にかかる炎症増強に名が残る。タミヤ川の清掃や堤防の花植え等は新町川を守る会が活動をしている。水質はあまり良くなく生活排水などが原因とされている。上流からありがとうございます。